はい、令和新選組についてですね、またコメントの方求められてますんで、まあ質問は読まずにお答えしたいと思います。インスタグラムのフォロワーさんからのご質問だったんですけども、令和新選組のいろんなね政策の特徴といえば消費税の廃止ですよね。で、ある方がねこういうふうなことを言ってるんですよ。責任がないうちはね何でも言えるんだっていうふうにコメントされてる町の方がいらっしゃったんですけども、だからといって令和新選組を貶める理由にはならないでしょって私は同時に思うんですよ。つまり責任がないうちにいろんなことを発想する豊かな発想ですよね。それこそで、できそうにもないことをできるかのように妄想する、それは全然構わないじゃないですか。で、実際にそれに賛同した方がどういうふうにね自民党でもやらなかったことをやってくれるのかっていうことをこう期待して政権を委ねるっていう道はあると思うんですよ。だから責任がないから何でも言えるって言ったら、それこそね、じゃあ今政権取ってる自民党はちゃんと責任を果たしてるんですかってことになった時に、やっぱ同じようにね、責任があっても結局めちゃくちゃなことを言ったりやったりしてるわけですよ。で、そういう風に移っていくと、うん、やっぱりね政権担当の責任がないうちに、まあ、いろんな希望を私たちにね見せてほしい。それこそ消費税が廃止になったらどんなにいいだろうかなって思うことと、消費税がなくてもなんでやっていけるかってことについて私たちがきちんとね理解して、じゃあちょっと試しにやってみてほしいなと思えば、それが政権担当のバトンが渡されることになりますし、責任がないから言えるんだって言ったら、それこそね責任持った人、その立場にいる今自民党が全く動かないっていう、この膠着した数十年間をまた上抜きするだけなんですよ。で、極端な話ですけども、相対的に見てね、今70代以上の方っていうのは、相対的に見てですよ、全員じゃなくても70代以上の方はやっぱり今の政権、今の形で良かった、いいな、このまま終わりたいなと思ってらっしゃると思うんですよね。でも実際にこの世の中を押し付けられた10代20代もっと言ったらね、私たちロスジェネ世代はなんて世の中作ってくれたんだと思う、どうしてくれるんだって思う気持ちの方が大きいと思いますね。少なくとも令和新選組の支持者の方っていうのは、社会的にあったかい恩恵を受けてこなかった人たちがもうね最後の頼みの綱として支持してるわけなんですよ。でもその令和新選組に対して冷ややかな目を向けてる人っていうのは、消費税がなくなったら自分たちの保障がなくなるじゃないかっていうふうに、まさに自分さえ良ければ良くって、もうまさにね全部自分の豊かさは自分でもぎ取ったもんだ、運命は自分で切り開いてきたんだっていう風な形なんですよ。もちろん運命は自分の手で切り開くものですけども、これ逆を返すとね、じゃあ今ね職もないし金もないし結婚もしてない人は自分の責任なんですかっていう風な自己責任論が押し付けられて、それこそね絶望的な隅っこに追いやられるわけなんですよ。じゃあそういう風にね運良くして財産や資産や家族を手にできた人はいいですよ。でもそうじゃない方っていうのは必ず反対方向にいるわけなんですよ。そういう方への配慮はないんですかっていうところが、令和新選組が最も伝えたいことじゃないですか。だってどんな椅子取りゲームでも脱落者はいるわけですよ。脱落した人はほっとけばいいんでしょうか、自己責任だからそれでいいんだろうか。やっぱり最低限の方がするべきだって言いますけども、最低限でいいんですか。みんなそれぞれね社会に役割があろうがなかろうが一人の人として生きてるわけなんですよ。誰かの愛すべき息子であり娘であり、誰かの愛すべき父であり母でありね、誰かの愛すべき友人なわけですよ。じゃあそういった社会の中で言ってみればね、思うように生きてこれなかった人をさらに追い込むようなことをするのが真っ当な社会のあり方なんですかって私は思いますけどもね。むしろ余力があるんだったら自分の残った分の半分でもね、そういった方にお分けするっていう発想にはなんないのかなと思うんですけどもね。まあひどい言葉を投げかけるような相手じゃないと思いますよ、令和新選組さんはね。令和新選組の政策が全部は知らないですけども、目玉政策だけでもうまくいったらいいのになと思うことの一つが消費税廃止じゃないですか。消費税がなくったって世の中がきちんと回るんだったら、その方法を考えていくべきだと思うんですけども、どうなんですかね。結局税は財源ではないっていうことをもっともっと私たち一人一人が知らなければならないでしょうね。税金を財源にしてる、そんな国家運営をしていることっていうのは全くないですからね。まあ勘違いの甚だしいことですよ。令和新選組をね一方的に保護するものではありませんけども、
おかしな根拠で令和新選組を貶めるようなことは少なくともしない方がいいのかなと。自由な発言、それこそ責任のないうちだから言えるっていうんだったら、責任がないうちにね、いろんなことを言ったりやったりとかすればいいと思いますよ。お互いに責任をやっぱり背負ったらすぐにできないこともねありますんで、それは本当にどの立場にいる人が何を言い何をするのかってこと、本当それぞれですからね。まあこんなとこですか。はい、くどくどと申し上げましたけども、以上でございます。